いよいよ1980年全米オープンゴルフ選手権の最終日を迎えました。こちらはアメリカニュージャージー州のスプリングフィールドにありますバルタスロールゴルフクラブです。昨日最終ホールの18番でついにトップに追いつきました日本の青木がこちらのマスコミの話題をさらっております。さあそれでは一つ、日本の青木が大きな夢、日本のゴルファーにとりましては大変大きな夢を果たすことができるかどうか、ジャック・ニクラウスの4度目のタイトル獲得なるかといったような夢を乗せまして、この最終日の模様をご覧いただきましょう。さあいよいよ最終組のティーオフ。なんかこうあれですね、胸がドキドキしますね。そうですね、はい、この大観衆の前で日本の青木が、しかも本当にあの日本のトーナメントと違うというところはコースそのものが非常に広くてね、コースとコースの間のエリアが大変広い、このバルタスロールゴルフクラブ。この人はあの全米ゴルフ協会のジョン・ローパーマーといいましてね、あのまあ主催者である全米ゴルフ協会から彼がこうやってティーグラウンドでですねスタートアナウンスをするわけですね。あ、そうですか。お気になったでしょうか。何しろ最初はところによってはアイサオ・エイオキといったようなね、そうですね、読み方だったんですが、だんだん青木になってきましたね。はい、まあ、それだけ彼が有名になりましたし、こちらの放送局のアナウンサーも完全にイサオ・青木というようになっております。しかもこのニクラウスと青木が4日間ですね同じ組で回るっていうのもね、本当ですね、もう全米オープンの史上というだけではなしにもほとんどそんな人いないんじゃないですかね。いわゆるゴルフ史上初めてじゃないですかね。さて1番ニクラウスのティーショットです。はい、いいところ行きました。いよいよ最終日、一番まずスタートを切ります日本の青木。ちょっと右へ出ましたけども、やや右のようですが、ラフに捕まりました。このラフに、あ、今ここはどうなんですか。これは今白線が引いてありますがね、ちょっと石の塊があるんですよね、ここは。はい、そうです。あ、まあ、ちょっとね、後でルールのこと出てくると思いますから。はい。まず1番はニクラウスからセカンドを打つんでしょうかね、これは。そのようですね。青木の右のラフが心配なんですが、そうですね、あそこはあるいはアンダーリペアということがありますかね、あの白線。それか、ウォーターハザードの境界線ということもあります。ちょっと今のところはっきりしてませんが。はい、まずはニクラウスのセカンドショットです。ニクラウスの力強いショットですが、どうでしょう。とグリーンの右端に乗ってきました。かなりピンまでは遠いんですが乗ってきました。2オンです。しかし、青木はこれは出すだけだったですね。そうですね、はい、あの結局あのまま打ったようですね。はい、で従って非常にラフが深かったんで、もうそれを出すだけという感じになりました。はい、あそこに行ってはちょっと2オン狙えませんからね、このホールは。さてリー・トレビノ、これが4番ティーです。トレビノは今日2番でバーディーを取りまして2アンダー。現在のところトレビノはニクラウス、青木、ヒンクル、ファーガス、ワトソン、そしてヘイズに続いて第7位です。まあ、しかしこの時点での4ストローク差というのはね、この後の試合展開によってどうなるか分かりませんか。分かりませんね。はい、あのトレビノは十分チャンスありますよ。あ、これはピンまっすぐ、ピンに向かっています。ナイスオンです。お見事、リー・トレビノ4番ショートホール。トレビノがねドローボールをアイアンで打つのは珍しいですね。あ、まあ、今日のピンの位置がピンの位置だけにドローを打ったんでしょうが、はい。さてトーナメントリーダーニクラウスと並んでおります青木、これが第3打、どこまで寄ってくるかというところです。
今日のピンの位置ですと難しいサードショットになりますね。さあどうでしょう、乗ってきました。おーっとースピンが張ってもらいます。しかしナイスオンです。鮮やかなショットを見せました。まあ、こちらのアナウンサーと解説者の放送も聞いておりますけど、はい、びっくりしてますね。もうなんと素晴らしいショットだということでね、さて1番グリーン上はニクラウスのファーストパットです。これも10メーター以上あると思いますが、まあ、入ればバーディー。うーん、寄ってきました。なかなかこれはいいタッチです。さあこれが1メーター半ぐらいあるでしょうか。まずこれを手堅く決めておきたいところです。そうですね、こうパーで切り抜けると大きいですよ。ナイスパーです。素晴らしいパーですよね、はい、このパーは大きいですよ。これでティーショットはラフ、そしてラフからやむを得ずとにかくフェアウェイに出したあの第3打ですね、はい、何番アイアンぐらいで打ってますかね。いや、おそらくピッチングウェッジだと思いますけど。あ、そうですか、はい、さあトレビのこれは4番のバーディーパットです。4番ショートホール、リートレビの先ほどご覧いただきました、ワンオンしております。バーディーチャンス、ニクラウスはこれが決まってパーです。右ニクラウス、左トレビの、うーん、ちょっと左へ、トレビのがまず外しました。バーディーなりません。ニクラウスは手堅くパーを取りました。依然としてトーナメントリーダーはジャック・ニクラウスと日本の青木功、6アンダーであります。トレビのこれを決めて2アンダーであります。第7位です。今上空に浮かんでいる飛行船からのカメラがちょうどクラブハウスを中心に捉えておりますが、なかなかクラシックな建物です。でこうして森林の中の、まあ、林に囲まれた名門コース。さて7番ホールですが、ここは430m、470ヤードですが、通常ここはロングホールとして使われておりますので、はい、選手にとりましては長いホール、しかも軽い右ドッグレグですね。そうですね、6番7番というのはですね、普段パー5なんですが、はい、パー5 2つを6番7番をそれぞれ470ヤードまで落としまして 430m、はいはい、その2つをパー4に使ってますんでアウトの合計が34になりますね、はい、右へ軽くドッグレグしておりますので、まあ、右の、木に沿って打っていくとご覧のバンカーを越えてラフに入ります。さあニクラスのティーショットはどこへ落ちるか。これはちょっと右に出てますが、もしかすると右のラフに入ってると思いますよ。ああ、フェアウェイにありませんね、はい、右のラフですね。あー、ラフに入ってますよ。ここは戸張さん、ラフへ入れますとニクラスといえどもちょっと2オンが難しいでしょう、はい、青木選手はもうニクラスのスコアを意識するというよりも、自分のゴルフをしていかないといけませんね、はい、これはフェアウェイからちょっと左のラフに入りましたがね、浮きましたよ。そうですね、はい、ボールは見えてます。あ、これはね、今のがひょっとボールが見えたのはね、青木選手にとっては大きいですね。あるいは幸運の訪れでしょうか、はい、キース・ファーガスはスピンがかかってもピンに絡んであわやイーグルかと思われたんですが、これがバーディートライ、ニクラスに並ぶチャンスを迎えております。これを取ると逆転して単独リーダーに出る可能性もありますね。そうですね、はい、これはフックラインと読んだんでしょうか。そのまま右のカップの端を通り抜けて、結局キース・ファーガスバーディーならず5アンダー、変わりません。さあ青木のセカンド、アイアンを持っていますが、あ、変えましたね。まあ、あのアイアンで打つことには変わりないと思いますが、いわゆるラフから打ちますからライはいいんですが、転がりがどのくらい出るかということですね。なるほど、はい、ピンはご覧の位置です。
お、もっと行けというようなことを言ってますが、さあどうでしょう。んたー、ショートしてラフに捕まりました。手前のラフに捕まりましたね。あ、捕まったようですね。まだピンまではご覧のようにかなり距離があります。一方のニクラスはご覧のラフに入っています。ここはちょっとボールがわずかに白く見えてますか。はい、あのね、これ大変いいライだそうです。あ、そうですか、はい、近くのレポーターから連絡が入りましたがね、大変いいライでラッキーだというふうに言ってます。思い切ってこれ落ちました。ラフからで、しかし止まりません。グリーンオーバーです。まあ、ラフからで、しかも風がちょっとフォロー、でスピンがかからないということを計算して高く打ったんですがね。なるほどね、はい、さあ問題は青木のこの第3打、どこまでピンに寄ってくるかです。さあどうでしょう。んちょっと短いです。今日アプローチがもうちょっとずつですね。いわゆる打つ時の本当に紙一重の手先のちょっとしたのが、はい、あれより例えばもうあと1メートル前行くとかね、はい、そういう差になってると思います。青木は今日は完全にまだリズムを掴んでおりません。一方のニクラスセカンドラフから打ちましてグリーンオーバー。これはニクラスは今度はダウンヒルライですがね。これもね、手首を相当使ってですね、ボールを一度ポンと高く、ポンと上げますか。はい、上げてグリーンに入ったところに落としますね。落とさなきゃいけませんね、はい、それ以上行きますと相当あの行き過ぎますね。あ、今のはミスショットです。はあ、はあ、ボールが完全に上に上がりませんでしたね、はい。さて青木の大事なパット7番グリーン、まあ、最終的に10人いたアンダーパーが現時点でも5人しかいなくなりましたからね。そうなんですよね、はい、ニクラス6アンダー、ファーガス5アンダー、ワトソン青木4アンダー、ヒンクル3アンダー、あとはもうアンダーはおりません。さあ今日決まってませんから、ここで一つ決まるかどうか。これも入りません。ボギーとしてしまいました。3アンダーと後退しました。今日はアウトで3つのボギーを叩いてしまいました。これが入らないと今度キース・ファーガスとタイになってしまいますね。そうですね、はい、止まりました。今のはもう全然打ててませんでしたね、ニクラスまた7番ホールでパーが取れません。ボギーとしました。ニクラスまた5アンダーと後退。ついにここでキース・ファーガスと並んでまた青木との差が2打差となっております。まあ2打差ですから依然として分かりませんよね、もうあの、スコアのことを考えてたらですね、はい、もう差というのは変わってませんからね、はいはい、18番去年のチャンピオン、ディフェンディングチャンピオンのこのヘイル・アーウィン、これが第3打。あ、ナイスアウトです。寄ってきました。バーディーチャンスを迎えました。素晴らしいですね、はい、現在アーウィンは2オーバーですけれども、数えてこれが9位タイですからね。そうですよね、さて8番ニクラウスのセカンドです。現在5アンダー。今日のスコアで言えばこれまでニクラウスは1オーバー、日本の青木は3オーバー。まだちょっとリズムがつかめておりません。ピンはご覧のようにバンカー越えですが、今その前にちょっとピンの横にボールが見えたのは、青木が実は
こちらの放送局はコマーシャルがありますので、はい、その間に打ってしまって、素晴らしい、イーグルかという、すごかったですね。ショットでしたね。ギャラリーからもスーパーショットってね、声が出てましたが。さあ、ニクラスのこれもですね、ボールがラフからですから、あまり止まりませんからね。難しいショットになりますよ。高く打ってきました。さあ、どうでしょう。乗ってきましたが大きいです。ご覧のようにピンの横にあるのが大きなボール。これはもうバーディー問題ありません。あ、もうこれはもう 100% バーディー取れますが、はい、そのリプレイをご覧いただきます。このセカンドショットは気合入ってましたね。パーッとコントロールしましたね、はい、さあこれがピンに向かってまっすぐです。でトーントーンときて、あれは入ったかイーグルかと思いましたが、ご覧のようなショット。昨日も一つ声がありましたね、ありましたね、はい。青木のリプレイ、これは難なく決めまして8番ホールバーディーを取りました。青木4アンダーと浮上、再びニックラウスと1打差になりましたね。はい、面白くなりましたね。あ、問題はこのニックラウス、相当な距離があります。依然としてトーナメントリーダーです。まあ帝王久々のカムバックということで、はい、初日は7アンダーの63という素晴らしいスコアを出してきたんですがね、はい、いいタッチです。ああ、これはいいパットですね、はい、速いグリーン、よく読みました。ニクラスもここはまずパーは間違いありません。8番ホールパーで5アンダー変わりません。日本の青木がファーガスと並んで4アンダーで1ストローク差で2位につけております。ご覧のようにまた青木が浮上しました。そしてワトソン・ヒンクルが3アンダー。さて9番のショートホールにやってきた青木ですが、アウトの最後、やはりバッフィーを持ってますか。バッフィーですね。昨日はこのバッフィーで打ってグリーン奥のバンカーに入ってしまったんですが、はい、コントロールショット、んどうですか。ああ、バンカーですね。右の手前のバンカーですね。これはね、だいぶショートしてます。ああ、少しコントロール意識してしすぎましたか。はい、そんな感じですね。それでちょっと先に当たったような感じです。ああ。彼はロングアイアン。はい。おそらく4アイアンのフルショットか、3アイアンのコントロールだと思いますが。なるほど。ちょっと左行ってるかもしれません。グリーンが捉えました。しっかりと止まりました。ワトソンはすでに10番でもまたボギーを叩いて2アンダーと後退しましたね。そうですね。このワトソンが連続ボギー打つんですからね、さあここは思い切っていくでしょう。11番ティー、ん、これも周りの反応化するとあまり良くありませんね。あ、右ですね。あ、大きく右へそれました。これは大トラブルですね。手前でね、ワトソンもちょっとショットがブレてきました。日本の青木功は今9番のショートホールで手前のバンカーに捕まって、非常にピンまでこれは難しいショットです。まあ、ただバンカーというのはね、青木選手絶対の自信を持ってますから、さあどうだ、寄っていきますが、あ、ワンピン以内に来ましたね。あ、よかったですね。まあそこまで持っていけばね。ファーガスはこれを右へ反らしました。ファーガスのこれ11番グリーンです。ニクラウス9番ホール、これを決めればバーディーです。うん、足りません。ニクラウスファーストパットショートしてバーディーならず。
番上ニクラス、続いて青木、そしてヒンクル、ワトソンと今日の、まあ、スタート前のスコア順に並んでおります、まあ、日本の選手がこの大きな舞台のですね、そうですね、クラブハウスの前のこの大きなボードにね、名前が、日本の旗もね出てますからね、はい、青木のパーパットを残しておりますが、しかしワトソンの、ティーショットが右に入って、これはグリーンまではどうなんですかね、うん、ちょっと難しいでしょうね、まあ、一応フェアウェイに出すという このカメラの位置から見てちょっとグリーンは見えないようですね。実際ボールがあるところはもっと後ろの方です、はい、はい、ここですね、あ、ここからですとですね、カットに打ってスライスをかけて出してくるしかありませんね、はい、ん、思い切って打ちましたが、あ、これ、あ、持ってきました、これはお見事、すごいショット打ちますね、これは鮮やか、さすがにトム・ワトソン、トゥーオンしました、青木のパーパット、バーッと外しました、うーん、これは右へ切れていきました、青木9番をボギーとして再び3アンダーに後退です。とにかく目まぐるしく順位が変わるようになりました。ニクラウス5アンダー、青木3アンダー、その上にファーガス4アンダー、ヒンクルと青木が並んで3アンダーです。ニクラウスはこれを決めてパーです。ニクラウスは今回構えてから打つまで大変時間をかけますね。はい。9番をパーで5アンダー変わりません。ニクラウスは今日は1バーディー2ボギー、青木は1バーディー4ボギーと、この4日間を通じてボギーが一番多くなっています。さて、青木はすでに10番のティーショットはフェアウェイをキープしておりまして、これがセカンドに入ります。ちょっと風が出ています。乗ってきました、あ、いいとこ来ましたけども、あ、止まりませんね、あ、フォローですね、まあ、プロにとってはですね、はい、アゲンストの風に打つよりもフォローの方が多少難しいんじゃないかと思いますね。なるほど、はい、あのランの計算、落ち場所によってですね、ランの計算が大変難しくなりますから、はい、この大会に参加している選手の中では全米オープンを3回取っているニクラウスがトップ、4度目のタイトルを狙っています。リー・トレビノ、そしてヘイル・アウィンがそれぞれ2度取っております。これもちょっと左目を狙ってきて、はい、右へキックしていきますよ。落ちた場所はここですが、乗ってきます、これはうまい、鮮やか、ピンそばに寄りました、素晴らしいショット見せますね。ニクラスフォローウィンドのナイスオン、バーディーチャンスを迎えました。再び2位以下を突き放すショットを見せました。まあ、ここがテーオータルのゆえんですね。そうですね、久々のカムバック、はい、そして4回目の全米オープンへチャレンジということで、はい、本当にニクラウス燃えてますね。フェードうまく打ってきました。あ、やりましたね。さて、青木の10番、ご覧のようにグリーンオーバーしましたが、これが第3打になります。入ればバーディーです。ちょっと右へ行った、あー、入った、ナイスバーディー、青木再び4アンダー、得意の魔術を見せました。見せましたね4アンダー、おそらくね、はい、5アイアンぐらいだと思いますか、5か6アイアンだと思いますがね、これが得意なんですね。あ、もうこのランニングアプローチはもう本当に世界の青木と言ってもおかしくないですね、はい。ナイスバーディー、ジャック・ニクラウス再び6アンダーとしました。2位のファーガス青木に
2打差をつけております。しかし激しい試合になってきましたね。さあ先ほどの青木のバーディーをもう一回見ましょう。この人これ得意ですからね。得意ですね、まあ、しかし4ボギーを出しながらね、こういう苦しいピンチを1点ね、はい、バーディーで締めくくるんですから、やはり青木選手大したもんですね。こちらトム・ワッソン16番グリーンショートホールのバーディートライ、これも入りました。トム・ワッソンこれを決めて3アンダーと現在4位に上がってきました。最終組が15番ホールにやってきました。ここは430ヤードで393メーター。両側の木がフェアウェイの境界線まで続いております。ティーショットはちょっとでも曲がりますとクロスバンカーがあります。さあニクラウスはね、このティーショット、ちょっと彼狙いにくいかもしれませんね。3日間ラフに入れてます。そうですね。フェアウェイの真ん中に来ました。さすが最終日気合入ってきましたね。ラインショットです、ね、見事なティーショットを見せました。まあ百戦錬磨という形容はこの人にはピタリでしょうから、どんなプレッシャーでも他の選手よりはやはり体験してますからね。さて青木、これもいいショットのようです。フェアウェイですでニクラスと20メーターぐらいありますかね、はい、ですからこちらのプロがセカンドをこの長いコースをアイアンで打つのに、まあ彼はその木を持つというのでね、はい、随分力の差があるもんだなってことをつくづく言ってましたが、しかしその木でもってピタリピタリと乗せてくるんで、むしろ相手の方が驚いてるんですよね。そうですよね、まあ、しかしこの2ストローク差というのはこのホールが一つのキーになるかもしれませんね。15番ホールのセカンドショット、このホール大事ですよ、はい、これがピタッとくると、さあどうか、ちょっと大きいです。ニクラウスのセカンドショット15番フェアウェイです。青木はグリーンをオーバーしました。ここまで来てると楽ですね。390メートルのこのホールセカンド、おそらく7アイアンぐらいでしょう。そうですかね、乗りましたがピンまではこれもだいぶ距離があって、これは青木より距離がありますかね。ほとんど同じくらいじゃないですかね、最終組ニクラウス日本の青木、今15番のフェアウェイからグリーンに向かっております。6アンダーのニクラウスがトーナメントリーダー、日本の青木とファーガスが4アンダーで並んでおります。さあこういった寄せは得意の青木ですが、これは戸張さんどうですか。もう一つ入れちゃってくれませんかねそうですね、はい、でクラブはかなりロフトがありますね、はい、8アイアン9アイアンぐらいじゃないかなという感じがするんですが、ちょっとまだ分かりませんね。難しいですかね、はい、おそらく8アイアンか9アイアンぐらいでしょうね、はい。スライスライン、はい、どうでしょう、向かっている、向かっているが落ちません。思ったほどは落ちませんが、狙いはいいですね。あ、今のでね、距離がもうちょっと弱ければ、カップに入ってますね。かもしれませんね、はい、6アンダートーナメントリーダーのニクラス15番グリーン上でこれからバーディーを狙います。右へ、これからが早いです。4アンダーをキープしたいところです。でしかも前の方で待ってるファーガス、ワトソン、ヒンクルというのはですね、それぞれ18番2オンする力を持ってますからね、そうですね、はい、ですから
このバルタスロールは1番からスタートして17番来るまで16ホールパー5ありませんですし、はい、18番でバーディーを取って上がってきますから、そうですね、青木としてはもう絶対これ入れとかないといけませんね。はい、現在アンダーパーを記録しているのはわずかに5人。開始のパットほとんどストレートに打ってくんじゃないですか。決まりました、パーです。青木4アンダーをキープしました。これを入れてパーです。6アンダー、トーナメントリーダーのニクラス変わりません。依然として2ストロークの差をつけております。日本の青木が4アンダーで第2位、2ストロークの差をつけまして全米オープン4度目のタイトルを目指しております。ジャック・ニクラウスがリードを保っております。16番ショートホールに変わりました。最終組ニクラウス198m、 ティーが前に出ているようですね。185ヤードですか。そうです、はい、ですからまあ170メートルぐらいということになりますが、はい、ボールは止まりましたがピンの奥、まあパーは硬いところでしょうが当然バーディーも狙ってきます。このバンカーですからね。しかもねピンの位置を考えたらね、今のショットは本当にすごいですね、はい、まあ、さあ青木、青木選手もここはなんとかピンそばへつけたいですね、はい、このピンの位置でグリーンに止めるにはある程度スピンの効いた球を打ってこないといけませんね。いい感じでフィニッシュしてましたが、良さそうですね。向かってきました、これも乗ってきました。これもピンの奥、わずかに左右に角度を分けておりますがニクラウスと大体距離同じぐらいです。18番のグリーン上で、ま、グリーンは外しました、ちょっとオーバーしましたが、ま、最後のこの可能性をかけてキース・ファーガスがイーグルトライです。次第に、ま、クラブハウスの前から、そして18番グリーンを取り囲むギャラリーが増えております。そうですね、はい、あのちょうどこのグリーンと今クラブハウスの間に一つホールがありましたが、はい、あれはあのアッパーコースの18番ですね。18番なんですね、はい、しかしファーガスのこのアプローチが入るとイーグルですからね。イーグルですからね、たちまち5アンダーですからね。うまく寄ってきました、うまく寄ったが、うん、わずかに右へ、惜しいです。しかしいいアプローチですね、イーグルはなりません。16番グリーンはニクラウスのバーディートライ、これは右、これもわずかに右へ、ほとんどストレートに行きましたか。そうですね、ニクラウスバーディーなりません。今日のニクラウスは2バーディーの2ボギー、まあ、こうやって見てますとね、ずっと見てますと、はい、まるでアンダーパーのプレーをしているようなんですがね。そうですよね、こうやって見てみますとイーブンパー今日だけね。そうなんですよね、まあ、いかにですから、全米オープンというトーナメントのコースのセットアップが難しいかということ、プレイヤーがどれだけ一生懸命この成功をね、込めてプレーしているかということだと思いますね、はい、これおそらく青木選手でも4日間このトーナメントやって測ってみると痩せて体重が落ちてると思いますよ、うん、いやおそらくそうでしょうね、はい、やはりニクラスが先に打ちました。青木の方が距離的には近かったようですが、ここで青木がバーディーを狙う16番。さて青木、ほとんどストレート、さあどうだどうだどうですか、おっと、あーっとこれは惜しい、惜しいです、あー悔しいですね、わずかに右へ切れました。しかし相変わらずイータッチのパッティング、こちら18番キース・ファーガスのバーディー、これは決まってバーディ
キース・ファーガス再び4アンダーとしました。これで現在青木と並んで第2位。1980年の全米オープン全てホールアウトしましたキース・ファーガス、4アンダーで終了。これは大変な転倒ですね。そうですね、新人大いに頑張りましたね。さてこちらはワトソンですね。ワトソンですね。これウッドで打ちますね。ははセカンドショット、ワトソンのこれは18番のセカンド、はあ、持ってきました。すごい力ですね。見せましたね。見事。これもグリーンをわずかにオーバーしましたが、バーガス同様にイーグルを狙えます。いよいよ17番ニクラウスティーショット。これはいいショット打ちました。フェアウェイの真ん中です。ニクラス、ナイスショット。わずかに左へ曲がりながら行きます。ご覧のように今真ん中にたくさんバンカーが見えていますのは、サハリ砂漠というくらいに、ここへ捕まったらどうしようもありませんが、プロではセカンドはここは越えていきます。これも見事なショットですよ。いいショットです。はい、見事なティーショットでした。17番長いといっても青木にもバーディーチャンスはあります。18番ロンヒンクル、ビデオテープでセカンドショットをご覧ください。これ3アイアンのねセカンドショットなんですが、はい、ぐーっと伸び上がってきますねボールが、はい、さあどうか、乗ってきました。寄ってきました。これはイーグルチャンス。ロングホールの2オンです。さあ18番のこれワトソン、これが入ればイーグル一気に5アンダーで第2位進出です。そうですね、ヒンクルも2オンしてますし、はい、波乱の可能性を含んでいる18番です。右へ出ました。これは右へ出ました。これで4アンダー確実。そうですね、はい、やはり飛ぶということは強いです ね、 そうですね。こういう土壇場に来ましてね、はい、土壇場で本当に2ストロークをピックアップするチャンス出てくるわけですから ね、 そうですね。ヒンクルがねこれ5アンダーにしとくと、ニクラウスの出来ということもありますがね、はい、望みをつなぐことができますね。そうですね、はい、イーグルパット決まればイーグル、一気に5アンダーとしますが、さあどうだ、これも右へ。やはり今日はラインに乗っておりません。188センチで98キロという巨漢です。昨年ワールドシリーズに優勝して、一挙にトッププロ一戦に躍り出ましたね。そうですね、はい、昨年の賞金獲得ランクは第3位です。バーディー、ヒンクルまた4アンダー。この時点で青木、ファーガス、ヒンクルと4アンダーが並びました。そしてワトソンがまたイージーパットのバーディーを残しております。いやこれは戸張さん、2位争いが大変なことになってきましたね。すごいことになりましたね、やはりこれがアメリカのプレイヤーの一つの底力なんでしょうね。これが入ってバーディー、はい、これまた4アンダー。青木、ファーガス、シンクル、ワトソンが4アンダー、2位タイです。さあ残る優勝争いはいよいよニクラス中心、そして青木、ニクラス、青木2人だけに絞られてきました。さあ青木の第3打どうでしょう。寄ってきました。素晴らしい、ナイスオンです。17番ナイスオンな青木。しかし青木選手も見せてくれますね、バーディーチャンスを迎えました。さあこうなっては2打差はつけていますが、ニクラス最後まで気を緩めることができません。何しろ青木がしぶとく食い下がってますからね。そうですね、大したもんですね、
まあ、しかし何といっても17回公式戦に優勝、1962年にプロになってその年に初めて勝ったトーナメントがこの全米オープンなんですね。ニクラウスはファーマーとのプレーオフをやりましたね。1962年、1967年、そして72年と3つこの全米オープンのタイトルを取っています。去年は9位タイでした。ちょっとやっぱり多少ナーバスになってきてますね。なるほどね、はい、風の向きがちょっと気になるんでしょう。少し左から右ですか。はい、フォローかと聞いてるんでしょうかね。まあこのところ不振と言われましてね、最後に勝った試合が1978年、2年前のフィラデルフィアクラシック、7月なんです、ね、はい、ですから丸2年優勝から遠ざかってますからね、はい、蘇るか帝王ニクラウス。これも高いボール乗ってきました。狙いやすいところに来ました。ピンまでの距離は青木の方がはるかに近いんですが、ニクラウスも乗せてきました。2打差、2ストロークの差があります。まず先にニクラウスのバーディートライ。さすがに強いニクラウス、鮮やかなバーディー、戦を制しました。あんな嬉しそうな顔したニクラウスというのは、初めてこの4日間を通じてキャディーのアンジロさんも今笑いました。そうですね、お見事。まあしかしね、日本の青木、我々その日本側にとってはね、本当にとどめの一発という感じでしたね。ナイスバーディー、はい。まあ、しかし青木選手単独2位というのがありますからね。そうです、はいはい、これはもうなんとか入れてほしいですよ。とにかく土壇場で強いということが、もうこういうそのゴルフのような心理的に非常に影響するスポーツが強いです。そうですね、いや本当に久方ぶりに見るニクラウスの笑顔。17番のまずこのバーディーで優勝をほぼ手中にしましたね、はい、そういうふうに言っていいと思いますね、さて沸き返る17番グリーンで今度は日本の青木のバーディートライ、これを決めて、そして18番に持ち込んで単独2位を決めておきたいですからね。そういうことですね。まだしかし優勝の可能性がないわけではありません。まあ戦いには相手の自滅を待つという勝利のパターンがあるんですからね、はい、これはもう優勝がどうというよりもですね、青木功が全米オープンに参加してこの上位で争っているという中でね、このパットは決めとかなきゃいけませんね、はい、これはラインはどうなんでしょうかね。ほとんどストレートだと思います、はい、さあどうでしょう。入った、決まりました。ナイスバーディー。青木5アンダーにしました。よく入れ替えしましたね。大したもんですね。勝負の冴えた技をこの大詰め近く見せました。青木功5アンダーで単独2位に出ました。まあここまでやってくれたら本当に言うことないですよね、はい、ジャック・ニクラウスとの差が依然として2ストローク差。相手は何せ帝王と異名を持ちますジャック・ニクラウス。しかしこのグリーン上で2人がバーディーを決めております。観衆が湧いています。オリエンタルマジックパットと言いますけども、本当によく決めますね。まあね、このニクラウスのこのアクション、本当に久々に見るニクラウスのアクションです ね。さて、いよいよフィニッシングホール、最終ホールに入ります。1980年の全米オープンゴルフ選手権、優勝はニクラウスがほぼ手中に収めた感がありますが、日本の青木が大健闘しまして5アンダーで第2位におります。
第3位にトム・ワトソン、ロン・ヒンクル、そしてキース・ファーガスと4アンダーが3人おります。再び厳しい表情に戻りましたニクラウス。さあいよいよ72ホール目ですね。そうですね、はい、キープしました。いいとこ打ってきましたね。こうして1打1打放つたびに優勝のパーセンテージが増えていきます。まあ初日ね、しかしそのこのホールでねイーグルがだいぶ出ましたが、その前の練習日にもね実は青木さん選手が ね、 ね出してますから。おっとちょっと左行ったんですか。左でしょうか、左のラフでしょうかね。そのようですね。今すでにもうホールアウトしておりますトム・ワトソンへのインタビューが行われておりますが、まあこの人、あ、青木のセカンドが出ますね。あ、フェアウェイに出てますね。出てますね、はい、はい、あのおそらく当たって出てきたんじゃないでしょうかね、はい、さあセカンドショットどこへ持ってくるんですか。おっと、ん、今度は右のラフですね。まあしかしね、このラフはそんなに問題ありません。そうですか、はい、ここはグリーンです。あ、アイアンですね。アイアンでね、これはもう十分トゥーオンする距離ですから、はい、しかしこれがニクラウスのついに18個目のいわゆるメジャートーナメント、もうなりそうですね、はい、あ、いいバランスで打ちました。あ、刻んできましたね。あ、手前にね、はい、ニクラウス、これはね、風間さん、勝ちに行きましたね。2年間やはり優勝から遠ざかっている、はい、そして4度目のタイトルね、はい、本当にニクラウスはこうして優勝へ向かってゴールを目指して大きな歓声と拍手に迎えられるっていうのはしたかったわけですからね。そうですね、はい、まあこれでどうやら4人目の4回全米オープン優勝。あ、そういうことになりましたね、はい、ウィリー・アンダーソン第1回目のチャンピオンなんですがね、その選手が4回、ボビー・ジョーンズアマチュアで4回勝ちましたね。はあ、そしてベン・ホーガン、はい、かつての名選手の仲間入りを果たそうという、まあ、ニクラウスですが、まあしかしそれをですね、この近代ゴルフの強い選手がいっぱいいる中でね、そうですね、まあ昔とはそれはもう比較にならない層の厚さがありますが、はい、しかしその厚い層の中で青木が単独2位に来たっていうのが、まあ、画期的な出来事ですね。そうですね、まあこのホール最後どういうアプローチ見せてくれるか分かりませんが、はい、今赤いシャツが歩いていきますが、青木のボールは右へプッシュアウトしまして、フェアウェイは外しております。青木の第3打、あ、もうねコースの係の人も拍手で迎えてますね。はい、もうギャラリーも拍手。あ、それほど悪くありませんね。そうですね、まあしかしこの本当に世界に対してのオープンと言ってもいいと思うんですが、はい、この舞台でね4日間通じてこれだけのプレーを、まあテレビを通じて日本へもそして全米中にね、はい、見せてくれたということはね、はい、もう青木選手の健闘を、まあ、僕らとしては心から称えたいですね。そうですね、はい、50メーター以内はとにかく世界一ではないかと言われる青木の技の冴えを最後にここで見せてもらいたいところ。第3打、ボールは高く上がってきました、乗ってきました、お見事お見事、いいかと思いました。素晴らしいショットを見せました第3打。
なんというショットでしょうね。素晴らしいですね。最後まで本当に技の才を見せてくれます。今もう入ってもおかしくないようなショットだったです ね、 はい。ニクラウスの第3打。これも寄ってきました。ナイソンです。まずこれでニクラウスの優勝は不動であります。しかしもう間違いありません。青木選手の今のサードショットは素晴らしいですね。まあ確かにこのままいけばニクラウスの優勝ですが、今のショットは本当に青木選手が今回の全米オープンで見せたもう素晴らしいショットのうちの本当にその中でも素晴らしいショットだったですね。大詰めですからね、はい、しかもこの大観衆、これだけの大きな舞台、その上に立って堂々とプレーする日本の青木にアメリカのギャラリーも惜しみない拍手を送っています。今ニクラウスがね、青木のボールが入りそうになったんじゃないかっていうちょっとジェスチャーしましたね。そうですかね、はい、しかし青木功も語っておりました。私がここまで来るのに海外へ遠征するようになっていつの間にか8年の歳月が流れていた、はい、その間に私が積み重ねてきたものの集大成が今現れてるんだろうと思うと間違いないですね、はい、ニクラウスが自ら帝王の貫禄でギャラリーを沈めて、そしてこれからバーディートライに入ります。7アンダー、青木5アンダー。ギャラリーがこれだけの興奮状態になったっていうのも珍しいんじゃないでしょうかね。そうですね、はい、やっぱりまあ我らのヒーローということでね、この復活の日を、あるいはもう引退かという説さえ流れたことですから、はい、1980年の全米オープンはまさに復活の日であります。まだ3メートルぐらいはあるでしょう。さあウィニングパットになるかどうかですね。ニクラウス、打ちました。向かってきます。入った、決まりました。優秀の美を語りました。全米オープン4度目のタイトルを獲得しました。しかも8アンダーとしました。ギャラリーが興奮しております。さすがにマナーの良かったアメリカのギャラリーも興奮。すでに青木には先に入れてしまってごめんよというような話をしているかもしれませんが、そうですね、しかし今度は日本の青木に優秀の美を飾らせたいですね。帝王ニクラウスが本当に青木の健闘を称えております。これをね3パットしない限り単独2位は青木選手変わりませんから、はい、まあ、あのギャラリーが静まるまで待ってゆっくりパットをしたらいいと思います、はいはい、しかしね何度も言いますが青木選手の健闘というのは見事ですね。さあ第3打のあの素晴らしいショットに続く今度はバーディートライ。ちょっと周りを青木が気にします。ここにまた世界の青木の貫禄さえ伺えます。1980年全米オープンゴルフ選手権大会、日本の青木功バーディーを決めて6アンダー、お見事。本当に第2位ではありますがおめでとう、心からおめでとうと言いたい。見事な健闘を見せました。帝王ジャック・ニクラウスもこの青木の大健闘に称賛の言葉を送っていると思います。戸張さん、はい、本当に見事な4日間でしたね。勝った人がニクラウス、そして日本の青木が第2位に入った。もう本当にねあまり言葉になって出てきませんけどもね、ニクラウス2年ぶりの本当に復活、そして18回目のメジャートーナメント優勝、さすがにジャック・ニクラウス見事なもんですね。それに比べて、ね、はい、日本の青木がここまで大健闘するとおそらく誰も予想しなかったと思うんですよね、はい、それをここまでやって堂々と単独2位、素晴らしいですね。Jack, this has to be the greatest moment in your life. Bill, I tell you, the people here have been fantastic, and I can't believe the, you know, you've done it. Yeah, in the back nine I played, because I played the back nine. Well, Aoki played it stroke for stroke with me, exactly the same. We both shot 33, 3 under, and he was tough, and I knew that putt at 17 was just
really a big putt because it allowed me to play 18 the way I wanted to play 18, not the way I might have to play 18. I'll tell you, I feel fantastic, Bill. It's been a long time. 本当におめでとうございました。どうもありがとうございます。まあ我々も優勝した選手にですね、おめでとうございますっていうことは多いんですけども、もう2位といっても私本当に優勝に等しいおめでとうという言葉を送りたいと思うんですよね。そうですね。僕はあまりアメリカ来て今まで成績良くなかったですからね、やっぱり今回がやっぱり最後になるかなっていうような感じで来たんですけどね、やっぱりそういう気持ちがあったからこの結果が出たのかもしれませんけどね。どうですか、今終わってみて疲れという意味ではね、相当にこれ疲れたんじゃないですか。今現在さほどその疲れっていうのはないですね。やっぱりジャック・ニクラス選手と4日間回ったしね、やっぱり負けて元だということがあったから意外と気楽に回ってたせいかね、あんまり疲れたような感じはないでしょう。そうですか、でもニクラスとその4日間一緒に回ったっていう選手は、おそらくあんまりいないんじゃないかと思いますね。なんか先ほど、プレスの方で聞きましたらね、今までニクラス選手と4日間回ったっていうのはまだ記録にないそうです。初めてですか。はい、だからやっぱりそういう面においてすごく自分では恵まれたんじゃないかなと思いますよ。そうですか、それでまして英語もわからないしね、ジャック・ニクラウスの選手のこのギャラリーがたくさんいるでしょ、それで、ジャック・ニクラウスを応援してるんですけど、自分では英語わからないから自分にも半分応援してくれてんだろうと思っていいように解釈しましたからなるほどね、実際に俗にこのスポーツで大事な場面に上がると言いますけども、俺が上がってるなと思ったようなことはありませんでしたか。今日のやっぱり1、2、3、4番ぐらいまでですね、やっぱりね、自分でトップに出ていってますからね、やっぱりそれで2番でスリーパー出してなんか一つ半分ポワーンとしたんですけど、3番でバーディーチャンスくっついてまた入んなかったんですけどね、また4番ですぐボギーしたでしょ、あの時にもやっぱりと思ってね、そのやっぱりっていうのはね、諦めたんじゃなくてね、やっぱりこういう心境なんだなっていうのがね、初めて分かりましたよ。あ、そうですか、それからあとはもう自分で行っちゃいけない方を打たないように打たないように丁寧に行って、結果が結局は最後インコース3アンダーで回りましたけどね、やっぱりあれがアウトでパープレーとかなんか回ってまた同じスコアだったら、あのスコアは出なかったんじゃないかなと思いますけどね。しかしね、フットボール野球ではですね、こうギャラリーがわーっと盛り上がって選手の名前を呼んだりするのがあるんですが、今でも聞こえてると思いますが、ギャラリーからですね、ジャック is backジャックが帰ってきたっていうね、こういう歓声が上がるっていうのはね、やはりそれだけジャック・ニクラウスという選手の偉大さをね、証明しているような気がしますね。最後このパットを決めるところが偉大ですね、スライスライン。青木がある。そしてここで自分のパートナーの青木を忘れなかった心が嬉しいですね。そうですね、I'm sorry って、ごめんなさいっていうふうに言ってますね。おそらくそうでしょう、はい、あ、今度は日本の皆さんお聞きになられるでしょうか、英王木と青木が半々になったハーモニーが今ここで起こっています。あ、ギャラリーが青木っていうふうに呼んでますね、はい、下方ぶり復活の帝王ニクラウスにギャラリーも感動に酔いしれているようです。相変わらず大きなコールが沸き起こっております。アメリカニュージャージー州のスプリングフィールドバルタスロルゴルフクラブ4日間の全米オープンゴルフ選手権、そのフィナーレ、依然として余韻を引いておりますが、ニクラウスの復活をまず第一とし、そして我々は何といってもそのニクラウスに4日間パートナーとしてピタリと追走して第2位を獲得しました青木選手の健闘に心からの称賛の言葉を送り、本当におめでとうと繰り返してお別れしたいと思います。戸谷さん、はい、いい試合でしたね。そうですね、はい、解説をお願いしましたのは戸谷翔さんでした。ありがとうございました。それでは日本の皆様、アメリカ・ニュージャージー州のスプリングフィールドからこの辺でお別れいたします。さようなら。